フェザーニュース天気図鑑、今回のテーマは台風の藤原の効果です。台風シーズンには耳にしたことがある方もいらっしゃるかもしれません。今回こちらのテーマについて予報センター山口さんに詳しく伺っていければと思います。よろしくお願いします。はい、そもそもこちら藤原の効果とはどういった効果なんでしょうか。はい、そうですね、これ台風が絡んだ時に今表現としてよく出てくるんですけれども、はい、2つ以上の台風、まあ、それぞれが接近して、まあ、存在をしている時に、まあ、それらが互いに干渉し合ってですね、まあ、進路に影響を及ぼすことということになります。はい、まあ、台風というのはね、この風のこの渦になりましてね、その渦同士が接近をしてくると動きに影響するといったことになりますね。はい、まあ、この動きに影響が出るということなん、ということなんですけれども、なぜ この気象の効果について人名といいますか、人の名前が入っているのはどういった理由なんでしょうか。はい、これはね、まさに藤原作平と呼ばれますね。はい、うん、言います。まあ、後の中央気象台の所長、今みたいに、ね、気象庁と呼ばずに昔は中央気象台って呼んでたんですけども、はい、その中央気象台の、ね、所長になる藤原作平博士がですね、はい、1921年に提唱したものでして、もう実に100年の歴史があります。まあ、その名前がこの表現の中に、ね、含まれているということになりますね。その方のお名前が使われているこの藤原の効果なんですけれども、具体的にどんな動きをしてくるんでしょうか。はい、これがですね、まあ、いくつかの例になります。はい、でこの2つの、まあ、渦巻きが近づいた時ということになるんですけども、はい、動き自体はね、いろんなパターンがあるんですよ。はい、例えばですね、まあ、こちら西側に例えば強い台風があって、東側に弱い台風があるとき、まあ、強い台風に弱いこの渦が、ね、取り込まれていく、台風が、ね、はい、取り込まれていくということもあります。そしてこういった、ね、並んだときにもう片方が、ね、もう一方の周りを動く、こういった感じなんですよね。こういう低気圧性のこの反時計回りの、循環として、それぞれが動くということがあります。はい、あと同じく並んだときというのは、先行してこの右側、まあ、東側にあるような台風が先に行って、後からもう一個の台風が追いかけるパターンですとか、はい、これも、ね、よくあるんです。うん、東側の台風が上がっていくのを、はい、西側の台風は、ね、一旦待つ、はい、こういった動きもありまして、まあ、動きが、ね、遅くなるようなパターンですと影響が長引くと、はい、こういうことで、まあ、このパターンもそうですよね。まあ、ちょっとこう怖い、まあ、影響として、ね、大きくなるようなこともあるということになりますね。はい、詳しく見ていくと、さまざまな動きのパターンがあるということなんですけれども、この予測することも難しいんですね。はい、そうですね。2つが並んだ時というのは、ね、非常にこの、まあ、台風同士 この影響干渉が、ね、どのぐらいに及ぶのか、うん、そういったところの計算が、ね、予測モデルでもまだまだ難しい世界がありまして、やっぱり、ね、こう並んだ時、まあ、時には、ね、3つ、まあ、4つと並ぶような時もありますけれども、はい、まあ、そういった時は、まあ、なるべくやっぱり最新の情報、まあ、留意する必要が、まあ、よりあるということが言えます。はい、山口さんもおっしゃっていたように、台風シーズンには、まあ、近いところで台風がいくつか存在することもあることかとは思うんですけれども、はい、どういった条件でこちらの藤原の効果というものは出やすいんでしょうか。はい、そうですね、まあ、代表的なものをちょっと2つ挙げてみました。はい、まあ、この2つの台風の距離がおおむね1000キロ以内、まあ、近づいてくるような、はい、接近してくるような状況になると、まあ、比較的こう起きやすくなってきますね。であと、まあえて言いますと、台風を流す風が弱い、まあ、台風の動きが遅い場合、こういった時にこの渦同士の干渉がより明瞭になってくる、まあ、こういった傾向が、あるということが一つ言えます。ただですね、この藤原の効果って何もね、台風だけが絡んでいるわけじゃなくて、台風同士の話ではなくて、はい、台風とね、よく我々も使います寒冷渦という表現をよく使うんですけれども、はい、まあ、上空の低気圧ですね、寒気を伴った低気圧、そういったものがまあそばにある時というのも、このように藤原の効果というのが、ね、起きることがありまして、まあ、そういったさまざまな周辺の条件を見つつ予測をしていくということになりますね。この藤原の効果、台風同士が近い時はもちろん、台風とその他の影響でも働くこともあるんですね。そうですね、低気圧性の循環がそれぞれ接近した時に起きうる、そういったことが言えると思います。はい、
以上、ここまでは予報センター山口さんに解説していただき、今回のテーマ藤原の効果についてお伝えしていきました。ウェザーニュース天気図鑑ではその他もお天気の疑問などに関しまして解説をしております。 YouTube のチャンネルもご登録いただき、その他の動画についてもぜひご覧ください。